さん、こんにちは。心理カウンセラーの成田健太郎と申します。昨日おとついとですね、ちょっと自粛警察の、心理的メカニズムからちょっといろんなですね、派生させていろんなお話をさせていただきました。で、自粛警察って、まあ自分が正しいと思ってて、間違っている人に対して、その間違いを正そうとしてですね、まあいろんなことをするわけですよね。で、そのメカニズムって、実は人間関係で言うと、私と他人との間だけで起きていることではなくて、実はですね、自分で自分に対して自粛警察のように、なんて言うんだろう。こう、それはいけないとかですね、それは間違っている、それは正さなきゃいけないっていうことをずーっとやってしまっている可能性も実はあるんじゃないかなというふうに思うわけですね。で、今日はですね、普段自分にどんな言葉をかけていますかっていうテーマでちょっとお話をさせていただきたいと思います。実はこれはですね、生きていく上で本当に大切なことだと思うんですが、生きていく上で生きづらさを感じている人、そして逆に生きづらさを感じずに生きている人の違いって何かっていうことを突き詰めて考えていたときに、もちろん理由は一つじゃなくてたくさんあると思うんですが、その中の大きなウェイトを占めている一つがですね、実は自分で自分に普段どんな言葉をかけているかっていうことが大きな違いでもあるわけですね。例えばですね、どういうことかっていうと、まあ、以前ちょっと思考と感情の違いっていう、動画も撮らさせてもらったことがあるんですが、まあ、それとちょっと図が似ているんですが、私たちは普段頭でですね、自分のことを人生をいろいろ考えるわけですね。もっと頑張ろうとか、もっと、結果を出そうとか、もっと毎日こういうことを続けようとか、もっと成長したいとか、もっと人に優しくしたいなとか、そんなことをいろいろ考えるわけですよね。で、簡単に言うと、自分自身をですね、操縦している操縦士みたいな、なんだろう、ガンダムをですね、アムロがこう操縦しているようなところをイメージしてもらうと分かりやすいかもしれないんですが、私たちは自分の人生をコントロールというかですね、操縦しようと思っている思考があるわけですよね。もっとこうするべきだとか、こうした方がいいとか、もっと頑張ろうとかですね、いろんなことを考えるわけです。で、もちろんこの操縦をするんですが、どうやら人間というのは、その操縦のしてる思い通りにならないことが多いわけですよね。例えばもっと頑張ろうと思っても頑張れない自分がいたりとか、毎日何かを続けよう、毎日ブログを書こうとかですね、毎日こう、本を読もうとかですね、自分が成長するためにそれを決めても、1週間ぐらいで終わってしまうとかですね、操縦者は頑張ろうと思ってるのに、それについてこれない自分っていうのも多々あるわけですね。で、そうなった時に、実は生きづらさを感じている人っていうのは、常にそのできない自分に対してダメ出しをしてしまうわけですね。ダメ出し。そんな自分ではダメだ。またこんな自分ではいけないとかですね。で、例えば他人との人間関係でも、何かうまくできなかったりすると、また自分を責めてしまう。ダメ出しをしたりとか、責めたりするわけですね。自分のことを。そんな自分ではいけないとかって責めてしまうわけですね。で、これですね、よく人間関係で考えてみると分かりやすいと思うんですが、皆さん、他人からですね、自分自身に、いつもどんな言葉をかけてもらえたら、自分は生きやすいと思うか、っていうことをちょっと考えてみてほしいんですね。例えば24時間365日、誰かですね、一人、友達でもいいですけれども、が、いつも隣にいてですね、あなた素敵だね、今日も可愛いね、とかです。今日も綺麗だねとかですね。ああ、そんなところが素敵って、いつも褒めてくれる人が隣にいたらどうですか？なんか嬉しいですよね。嬉しいですよね。でも逆に、24時間365日ずーっと隣にいてですね、耳元でこう囁かれたらどうでしょうか？そんなんだからダメなんだ。また人に嫌われるよ。ね。そんなこともできないの？もっと頑張った方がいいんじゃないですか？ね。また三日坊主だ。だからダメなんだよ。また人から変なやつって思われるよってね。ずーっと自分のことをダメ出ししたり否定したりとか、悪く言うような言葉を、他の他人からですね、かけ続けられてたら、誰だってですね、ノイローゼにみたいになるじゃないですか。僕だってそうだと思いますよ。人が隣にいてずーっと、ケンちゃんなんかそういうところが嫌なんだよね。そういうところが人から嫌われるんじゃないのってずーっとですね、重箱の隅をつくようにですね、自分の腹探しをされて、自分の嫌なこととか悪いことをずーっと言われ続けてたら、僕自身もですね、多分病んでしまうかもしれないですよね。で、それって当たり前のことなのに、実はそれを自分で
で自分にそういう言葉をずーっとかけ続けてしまうことっていうのが、タイプの人っていうのは意外と多かったりするわけですよね。そうすると自分で自分に対して、そんな自分ではダメだ、そんな自分ではいけない、そんなことも続けれないなんてダメだってダメ出しして、だからもっと頑張ろうと思うんだけど頑張れない自分がいて、またその頑張れない自分に対しても、またやっぱり私はダメだ、やっぱり私はできない、やっぱり私なんて愛されないわ、やっぱり私なんて、うまくいくわけがないって、ずーっと自分にですね、ダメ出し、責める、あと否定ですよね、自己否定、否定的な言葉をかけ続け、自分で自分のことを簡単に攻撃しながら、でも幸せになりたいっていうね、幸せになりたい、これでも矛盾してるわけですよね。で、多くの人がですね、もっとできるようになれば幸せになれるだろう、もっと頑張れるようになれば幸せになれるだろう、もっと、この自分で自分のことを認めれる自分になれたら幸せになれるだろうというふうに思っている人が多いんですが、実はこれその真逆、反対の可能性もすごくあるわけですね。実はそうじゃなくて、幸せになるためにはできるような自分になる、なったら幸せになれるんじゃなくて、ダメな自分、こう責めちゃいたくなる自分、自分のこと否定しちゃうようなダメな自分でもいいんだっていう風に認めてあげれた時に、実は人って幸せになれるっていう逆説的な可能性もあるわけですね。例えば僕はですね、26歳の時にパニック障害になりまして、まあ本当に結構その時は大変だったんですね。で、一年ぐらいですね、本当に頑張って頑張って、こんな自分ではいけない。パニック障害で、もう不安で不安でいっぱいで、もう何もできない自分なんてダメだ。そんな自分をいっぱい責めてきました。そして、一日でも早くですね、病気になって、なる前の自分に戻らないといけないというふうにずーっとですね、自分の体に鞭を打って、必死になってですね、病気を治そうとしてました。で、その病気である自分のことをずっと否定してたんですね。でもある時、1年ぐらい経った時に、まああるいろんな出来事があってですね、ふと気づいたことがありました。それは、自分がこんなにも苦しい思いしてるのは、もちろんパニック障害で発作で苦しくなってるっていうのもあるんですけれども、それだけじゃないんじゃないだろうか。なんでこんなに自分は苦しいんだろうっていうことを、考えてみたときに、実は症状が苦しめているっていうこともあるんですが、それ以上にこの今のパニック障害で何もできない不安でいっぱいの自分のことは、ダメだ。そんな自分ではいけない。そして、一日でも早く治らないと治らない自分はダメだっていう、自分で自分のことを否定して、自分で自分のことを攻撃してた、ことが辛かったんだなっていうことに気づいたんですね。で、それに気づいてから僕はもう決めたわけですね。もう自分で自分のことを攻撃するのはやめよう。もう自分で自分のことをダメ出しするのはやめよう。自分で自分のことを否定し続けて、自分を痛めつけるのはやめよう。もう、病気が治っても治らなくてもいいから、できることが、もう不安な自分でもいいから、今の自分で、のことを認めてあげよう。今の自分の味方でいてあげようっていうことを決めた瞬間に、僕は人生のスイッチが、カチッと入ったことがありました。で、もちろんそう思ったからといって、100% じゃ自分のままでいいやって思えたかっていうと、もちろんそっからですね、葛藤がありました。思えない自分もいて、でもこれに気づいて、あ、やっぱりもう一回自分のことを認めてあげよう。もう一回自分のことを応援してあげよう。もう一回自分の味方でいてあげようって、思って、その繰り返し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 をしていったら、少しずつ少しずつ自分のことを否定することが自分がなくなっていって、で、自分のことを否定しなくなると、できてもできなくても、病気であっても病気でなくても、不安であっても不安でなくても大丈夫だよ。これが自分なんだよっていう風に、少しずつでも思えれるようになってから、実は幸せというものが、結果的に訪れてきたような気がしてるんですね。で、実はですね、多くの人が、自分にダメ出しして自分に否定して、もっとこんなダメな自分を卒業できたら幸せになれるんじゃないかっていう風に思ってですね、自分のことを一生懸命攻撃して一生懸命自分を傷つけながら、幸せになろうとしてる人っていうのは実はすごく多かったりして、その気持ちは僕も痛いほどすごくよくわかります。痛いほどわかります。で、自己否定やめたいけどやめれないですっていう気持ちもわかります。なので、すぐにできるかできないか完璧を求めるんではなくて、ぜひもし今日の図式が当てはまる、あ、ひょっとして私もそうかなって思う人がいたら、ぜひ今日からやってもらいたいのが、自分にこれからどんな言葉をかけていくかっていうことは、皆さんが、決めることができる。
ということだけ思い出してあげてください。ついつい自己否定に戻ってしまうこともあるかもしれないんですが、その時にまた今日から自分にどんな言葉をかけてあげるかっていうことは、皆さんが選択する権利があるということです。だから、これはですね、やり方よりもですね、自分で決めるっていうことが大事なんじゃないかなと思います。否定するんじゃなくて、ダメ出しするんじゃなくて、そんな自分でもいいんだよ。今日もよく頑張ったね。よし。今日まで、本当によく頑張ってきたよねっていう、今の自分自身に対して、否定とかですね、悪者にしたりとかジャッジするんじゃなくて、まずは今の自分に、OK を出してあげる。今の自分に、あ、よく頑張ってきたね、よし、そのままの自分でいいんだよっていうことを、許可を出してあげるんだっていうことをまず決めてあげることが、まず、スタートラインになるんじゃないかなというふうに思っています。自分を攻撃しながら幸せになるっていうのは意外と難しかったりします。それよりも、まず攻撃するのをちょっとやめてあげる。そして、今の自分のことを認めてあげる。そして、この今の等身大の自分でどういう生き方ができるかっていうことをその次に考えていけばいいんじゃないかなというふうに思っています。僕もこれいっぱいやってきました。いっぱいやってきて、いっぱい自分のことをですね、傷つけながら、幸せになりたいって思ってたんですね。でも自分でですね、もう自分の体を攻撃しながらですね、幸せになりたいって言ってもね、もう苦しくて苦しくてしょうがなかったんですね。だからね、まず、皆さんが今日の動画をきっかけにして、自分のことを認めてあげてほしいなと思います。そして、僕のですね、活動理念の一つである、誰もが自分らしく輝ける世界を作るっていうのが僕の活動理念なんですけれども、やっぱ自分らしく生きるっていうのは、まず等身大の自分のことをちゃんと認めてあげる、受容してあげるっていうことが必要なんじゃないかなというふうに思っています。まあその辺の話はですね、また詳しくですね、追って別の機会にお話しさせていただきたいなと思います。ぜひ今の皆さんの、今の自分のことを、できたからとかできなかったからではなく、今の自分のことを、まず認めてあげる、味方でいてあげる、応援してあげるっていうことをぜひやってみてあげてください。僕も皆さんの人生を応援しています。それではまた会いましょう。バイバイ。皆さん、最後までご視聴いただきましてありがとうございます。今後も少しでも役に立てる動画を配信していこうと思っていますので、よかったらチャンネル登録の方よろしくお願いします。そして、人生を大きく変える小さな気づきというテーマで、毎日ブログを更新しているんですが、無料でメールマガジンでも配信をしています。よかったらメールマガジンの方もご登録お願いします。詳しくは概要欄をご覧ください。